昨年11月のシンガポールでの両首脳の合意に従って相互に受け入れ可能な解決策を見出すべく真剣かつ率直な議論を行いました。戦後70年以上残された課題を解決することは容易ではありません。本日のこれまでの交渉で双方の立場の隔たりを克服できたわけでもありません。しかし日露双方は未解決の困難な問題を乗り越え、日露が真のパートナーシップを築くことが両国の戦略的利益であることを強く認識をしております。ラブロフ外務大臣とは6月の首脳会談を実りあるものにするとの共通の目標に向けて、さまざま議論もできました。共同記者発表の際に申し上げた通り、共同経済活動に関する作業部会の日程で一致しましたし、元島民の方々のための人道的措置についても引き続き着実に取り組みを進めていくことを確認をすることができました。事務方に精力的に作業を進めるように改めて2人で指示を出し、今月末のラブロフ外務大臣の訪日の機会に進捗状況を改めて確認をしたいと思います。